20話のラウダ逆がひどすぎるに対する曇らせ隊の反応集。会社がガンダムを作っていた兄が父を殺したことを知らされる彼女が学園で死んだあの、これはあんまりなのでは。まだ、ペトラに関しては確定してないよ。父親がデリングの暗殺を持ちかけて利用されて死んだも追加で。もし君が彼女とのデートをすっぽかさなければ。その場合グエルの元にダリルバルデが届かないから最悪グエルは戦うことすらできずにシャディクに殺されてるだろうがな。もう少し、手心を。ペトラも無理やり連れてけば生きてたかもね。なんでニクールから突然ペトラがラウダの彼女に収まったのかと思ったらラウダの心を売るためだった。これで闇落ちしなかったらこいつもう光の戦士だよ。タブレットに映っている文字がよく見れなかったけどあれはペトラの訃報を知らせるやつ？解析したけど生死不明扱いみたい。マジ？ならワンチャン意識不明とかで生きてる可能性ある？マジ？状況的にペトラか学園の被害報告だろうけど前者じゃないとラウダはそこまで反応しなそう。どこのこと？ラウダの手から離れたスマホのことならカミル呼び出しの画面じゃね。ここペトラのこと伝えたと思うんだけどカミル先輩側も相当辛いだろうってのが、見習うペトのことを応援してただろうし。カミルじゃなくてペトラが大会の時整備やったのは少なくともメカニックは応援しているということだよね。これ通話画面だと思ってたけど呼び出し画面なの？カミル先輩通話してる余裕あるかと言われると確かに微妙な気もするが。いい顔してんねえ。ペトラはまだ確定してないから、確定してないから。多分死んでたら手か足だけ見える演出してると思うからまだ大丈夫だよ。制作陣はジェターク兄弟をいじめることに情熱をかけすぎじゃないですか？はたけば輝くって信じてるから。でもまあ、なんですっぽかしたかといえばそれは兄さんが期待を持ってくるように頼んだからで。でもデートすっぽかさないとスレッタが死ぬルートに入っちゃうのどうにかなんねえかな。父親は会話的にお前が殺したようなもんだって聞こえるから震え。ペトラはまだワンチャン、瓦礫に潰されてたけど表情としては苦悶の部類でまだ生きてると言えなくもないもっと魂抜けてる感じだったらアウトだと思うけど。スレッタのリアクション的に手遅れと思われがちだけど一期最終回で人間を潰れたトマトみたいにして平然としていた洗脳スレッタとの対比という演出なのかも。これまた水星女のせいになるのでは？いや逆にスレッタの適切な処置で一命を取り留めてもらう。ガンドがあるんだ。ここから俺の復讐劇が始まる。腰から下ならちょうど売り出そうとしてる義士がありますね。オルコットこの子はもうダメだ。ラウ逆からしか得られない栄養がたっぷりでした。そもそも目の前でさっきまで話してた相手が瓦礫に挟まれてたら生死に関わらずハイライト消えてもおかしくはないような、別に人死になれてるわけでもないし、自分では作ったことあるけど、この兄弟には曇らせ乗るまでもあるのか？生死不明ならここでぼかす意味ないし普通に生きてるだろ。ペトラ渋滞で集中治療室にいて最終回で抱き合ってエンドですよ。デートすっぽかしは兄さんからシャディクがテロの主犯だから捕まえる準備しておいてくれって言われたからだよな。ペトラにはまだ説明できないしデートに行けないくらいの連絡はしたのかどうか混乱して連絡してないかもしれない。それで学園帰ったら彼女死んでるのか。ラウダはなんでシャディクってなってなかった？シャディクのこととか何も聞いてなかったんじゃないの？わけがわらからなくても兄が必死に頼んでくるならデートよりは優先すると思う。その結果が兄の父殺し発覚と父のテロ首謀者発覚と彼女の死なんだこれ。けどこれで呼び出しに応じてなかったら被害がもっと拡大してたかもしれないし最悪シャディクに逃げられた可能性があるんだ。それで合ってるはず。ケナンジが何度もまず証拠をつかむために父親を確保しないとって言ってるんだから、学園内にいると思われたシャディクに情報漏れる可能性考えたらラウダに意図を伝えるはずないし。大河内さー。この兄弟でしこってないかい？兄が父を殺したことと父が暗殺犯だったことと彼女が死んだことと同時に情報が襲いかかってきたな。大事なものだけを奪うための装置かよ。ペトラちゃんを助けたいならクワイエットゼロに協力してくださらないかしら。すぐ側にいたのが水星での人命救助のスペシャリストのスレッタだからペトラは迅速に救い出されたと思いたい。
スレッタは上に乗ってた瓦礫をどけて救急に渡して、あとは何もできることはないから地球寮に帰ってきたと思う。その時点で意識不明の重体だとしても、スレッタは友達でもないし寮も違うので助かったかどうか情報も入ってこない。リアルデータストームやめろ。この顔は兄さんが父さんを殺したのショックよりもペトラの訃報を聞いた時の顔か。でも呼び出し画面であってカミルに繋がってないんだよな。他から連絡があって、まさかそんなことってカミルにかけたのかもしれんが、ジエタ、ほんと魔女が来てから散々だな。今回グエルもシャディクも全部ぶちまけてるから、ラウダがどこまで聞いてるかだな。シャディク生かしてるのに父さんは殺したのなんで、あそこで飛び出さずに学園行けばよかったのに。ってんで戻ってきたグエルに掴みかかってもおかしくない。実は嫁は生きてた。右でも下半身喪失する重症でガンド治療、右父親死の件と合わせてグエルと一悶着あるのでは。ところでくだらないことだとは分かっているんだが、この部分が吹き出しに見えて仕方がない。作ってみたよ。現実の世界はどうしてこんなに辛く厳しいのだろう。親父に関してはシャディクとの会話聞いてたなら、まあ揉めないんじゃないかな。揉めないといいな。グエ逆、スレ逆、ミオ逆、ラウ逆、水星の魔女は豊富なラインナップとなっております。これでラウダが乗ってグエルと戦ったりなんかしたら、ビムが黙って作り、そして残すことになった最後の一機が息子たちの殺し合いに使われるから、やめてくれー。やめてくれないか。奪うために与えるのは死に別れでもいいけど、女として取り返しつかない。ダメージ受けて別れ話切り出されて絶望するのもうまいで。それはサジとルイスにも。不謹慎だけど絶望顔めっちゃいいな。もう今回は支えてくれる人もいないんだよね。シャディクとグエルの会話を全部聞いてたなら、当時の状況は大体把握したはずだから、グエルを責める方にはいかないと思う。それよりそもそもガンダムと魔女さえいなければこんなことにはってなって、スレッタに全部お前のせいだし、そう。ラウダ出番とポジションの微妙さの割にいい顔するよな。ガンダムのキャラとしてポテンシャル高いぞ。次回セセリアにカウンセリングをしてもらえ。兄さんが、父さんを殺した、そんな大変なこと、どうして自分だけで抱えようとしたんだよ。どうして僕たちを信じて打ち明けてくれなかったんだ。これは兄を支える弟。真面目にこのルートな気がするんだよな。ペトラの追加ダメージがなければこうだったかもしれない。いや、まだわからんけど。あと4話?で、闇落ちは考えられないからこれかも。シュバルゼッテのことを教えてもらってない。シャディクがゼロの首謀者だという情報を共有してもらえない。父さんを殺したことを打ち明けてもらってない。このあたりかな。ちゃんと向き合って話すことがどれだけ大切かはずっとやってるからね。特に今回地球寮周りでその辺の価値観さらに固めた感ある。打ち明けなかったグエルが怒られるのもなんだかなぁ。ラウダを信じてないわけではないし、兄弟すれ違いに時間先すぎるのもあれだから、お前ら今からスーパージェタークブラザーズになれ。ペトラがああなってしまったので、一時期期待されてた恋愛効果で僕は空っぽじゃなかったの。救いもないしな。思った以上にこじらせる展開になってる。どう見てもそこまでは進んでいないよこれ。自分が蚊帳の外にされて黙ってたことを追求したら、ビムと同じようにお前は何も知らなくていいんだとなりそうな気が。キービジュアルのラウダの隠れた腕をグエルが掴んでるのって庇護であると同時に押さえつけてる。そういう感じがする。このサムネ見ると表情集が出てこなかったことに納得するんだが、まだ変身を残しているのか ?BOKATEO の吹き出しコラが作られとる。脚本がこの兄弟好きすぎない。好きっつうか便利に使いすぎ。いい顔になってきたな。この兄弟はいい顔をするよね。命は暗い闇の中においてこそ光り輝くのです。腹違いの弟とか絶対闇落ちするだろ。こいつ右光の弟じゃん。絶対闇落ちしないわ。右あれ、するかも。グエルと腹割って話し合えばお互いに十分間に合うレベルかもしれんから。REVOLUTION 思想。おいたわしや、ラウダ城。今話でソフィに依存してて、なお5号に依存先を変えようとしたノエル。ラウダに依存しようとしてたペトラ。と自立できてない人間はひどい目に遭うって感じだから、ラウダも父や兄から自立できないとやばい結末を迎えちゃうかも。自立が作品のテーマだろうし。
ペトラは多分足切断くらいでしょ。大事故が起きてラウダがほぼ瀕死、脳みそだけガンダムに移植して生存して、ガンダム、ラウダをお兄さんが操縦する流れもある。それでも言われてるけど本当に死んでたら逆に顔あんなはっきり映さないと思うんだよね。話的にもガンド医療で助けられるネイムドがいるだろうから、その役がペトラになると思う。でなきゃカブガンが本当にチューブラリンで話が終わる。血量がシーシアより多かったように見えたけど、環境的にはこっちの方がいい設備ありそうではあるからワンチャン。スレッタの制服が綺麗なままだったから担いだりしてない?たまたま近くに救護班が来たんだよ、うん。ペトラのあの大量の血って背負ってたこの分じゃないかと思うのよ。ひどい言い方だけどいい肉盾になって瓦礫にぶち当たる役を肩代わりしてもらったんじゃないかな?アニメだからあれだけど、あの状態で足切断とかになると助かる状況じゃないと思うんすがね。返却とかならまだしも。むしろがっちりと潰されてるとそれ自体が止血になるからセーフ。ペトラが救助活動していたシーンに糸があれば生きてる。兄貴宛てのファンレターを握りつぶしてた報いだな。親父が脚本の都合でとうあるあるになったのがね。でも正直あのダメージでペトラ生き残ったらご都合っぽい気が、鉄血はなくなりすぎだけど彗星はなくならなすぎ。学校が舞台だからね、おい、何で、学校が、戦場になってる。何の罪もない子供がテロで死ぬのが現実的ならご都合主義でもいいかな。これはガンダムって言われたらそうなんだけどさ。主人公のタヌキが救助のガチプロだから、次回は彗星女は感謝が入るよ。確かにバカず踏んでる子だが、素手で瓦礫どかし続けるくらい冷静じゃないのよ。死者が多いとそれだけ作劇場の死の重みがなくなりがちになるし、多ければいいってもんじゃないでしょ。鉄血は殺意マシマシの銃弾で狙ってくるけど彗星はほぼ巻き込まれ事故だからな。MS 戦は描写通りだし。ラウダ・グエルもはや貴様を兄とは呼ばん。グエル戦わなくては、ダメなのかラウダ。ラウダ聞きたくもないわパーメットスコア49の威力を思い知れー。闇落ちしたらグレイズアインみたいにペトラちゃんさえつけてシュバルゼッテで暴れようぜ。ポジティブに考えればペトラが助かったから、スレッタは他にも生きてる人いるかもしれないって瓦礫の下を探してた。のかもしれない。死体袋に入ったのも瓦礫で潰されて流れた血もペトラが背負っていた女の子っぽいから、ペトラは下半身が潰れたぐらいで済んでるかもしれんよ。あ、こんなところにガンド医療器具の義士があったよ。ラウダがこんなにひどい目合ってるけど、ラウダに今さら尺あるのかって心配がある。ずっとグエルのおまけだったわけだけど、今の苦境も結局はグエル上げの踏み台にされるだろしたら、あまりにも気の毒。ペトラは生きてるんじゃないかな。ラウダに死なれてたら自分がどうなってたかわからないとか言ってたペトラがラウダを置いていくとかはないと思うんだよな。あとスレッタの救助によりペトラが助かった場合ずっとスレッタを彗星女とか言って敵視してて直前にも暴言湧いてたラウダがスレッタへの態度を変えるきっかけになるから物語としてはペトラが生きてる方が収まりがいいと思う。進むか逃げるかすら選ぶ間もなくに一方的に奪われる真の被害者。親父がデリング暗殺なんか企むから悪いよ。ご都合展開でもいいからペトラは生きていてほしい。こちらから向かって左上の空きスペースと地球領を信じろ。スーパージェダークブラザーズの書き込みを見て思ったのだけど、ルイージはマリオの影に隠れがちだけどやるときはやる男であり、映画では最後でマリオと二人でスターを取って大活躍した。ラウダも同じように活躍できればいいけれど、闇落ちフラグとか残りの話数の関係からとか難しいかもなぁ。こいつ自身は何もしてないのになんか周囲で災害が巻き起こるな。リアルデータストームは草、乗ってのないのに情報の暴力で殴られとる。描写的には半身くらい潰れてそうだけど生きてた方が話動かしやすいってのもあるね。ただ義士の要因ってこの後の戦闘でいくらでも出せる機会あるし安心はできないけどな。ベネリットがってシャディクが言ってるから、ジェタークとしてラウダが同調してた可能性がある。つまりのレアバツガンダムが暴れるのをラウダが容認してた、と。グエルの英雄的ムーブの締め、英雄は悲劇で終わるためのピースになるか?顔自体は学園連絡したら学園で MS 暴れて死者多数ですって聞いただけでもああなるよね。
俺は昇進のスレッタに必要ない悪態で追い打ちかけたこと忘れてないから。しかしすげえ話だ。ちょっと前まで設定に反して言動チンピラ扱いされてたペトラの安否がラウダ含めて視聴者にここまでショックを与えている。